ちょっと行ったらミノタの湯っていうお風呂がある。お風呂付きのキャンプ場って感じですね。でもちょっと遠いか。で今一番端っこの駐車場ここにいますね。でテニスコートがそこにあって、それがテニスコートだね。でトイレ、休憩所、水道で道を越えて、越えたところが水道があって、ここがキャンプ場、ここは無料のキャンプ場だね。こことここでトイレがここにある。でさらに奥に進むと公園があって、でログハウスがある。この辺が有料のログハウス、共同炊事場で橋がある。この辺は有料なんだけど、ここはこの辺か、この辺は水道があってキャンプ場があって、川沿いの、あの川沿いでバーベキューしたりできるところ、ここは無料なんでね。ここにちょっと行ってみましょう。でも車止める場所ねえな、あんのかな、ここから歩いていくのかな。ちょっと行ってみましょう。水、水道がここにありますね。ここが水道。おお、出る出る。ミノタの淵公衆トイレ、綺麗なトイレだね。ここも、ここがテントサイト、ここにテントが張れますね。そして奥も、あそこもテントが張れますね。あの両脇、この道路の両脇がキャンプテントサイトになってますね。バイクの人がテントでキャンプしてるね。2人テント2張りあるね。あ、ここにも水道があります。お、出る。ゴミ箱があるな。ゴミも捨てられんの？すごいね。ベビーカー捨ててあるよ。ゴミ箱がある。ここにも水道があるね。水道だらけだな。水道がある。ここも水道出んのかな。あ、出ますね。バーベキューできる。ミノタの淵天然記念物ですね。阿波の阿波石で、石がたくさんあって、なんて言うんだろう、独特な石がある川です。ちょっと独特な石というのを見てみましょうね。こっから、あ、ミノタの淵というね、岩が見れる。わあ、綺麗ですね。川、岩ですね。あの岩が独特な岩です。天然記念物ですね。あのプレートとプレートがぶつかるちょうど断層の上で、これは断層の上だから、この岩がボコボコって盛り上がってできた岩、断層の岩ですね。なので天然記念物です。下に降りられて、下に行けば岩が見れますね。ちょっと下に降りてみましょう。すごいところだなこれ。おお、大自然ですね。美しいですね。これが天然記念物、断層の石ですね。以上がミノタの淵公園キャンプ場でした。またね。